はい、こんばんは。サーバージュール天将軍でプレイしています、ハルポンです。今回はシーズン12部隊編成紹介無双旅霊記バージョンということで、前回ですね、前回の動画、だいぶ経っちゃったんですけど、前回の動画でシーズン12からね出てくる天竜人という戦法と、無双旅霊記の組み合わせが、結構強いですよっていう紹介をしました。中華版の情報でね、結構強い戦力上がってたので、それを紹介したっていう形なんですけども、今回先行体験サーバーで実際に、その編成を使ってきたので、使用感とか戦力を見せながら、話していきたいなっていう感じです。一応ね、軽く舞台編成とかコンセプト話して、戦力の方に移って使用感話していくっていう形になります。はい、じゃあ早速ね、部隊編成の方を紹介していきたいと思います。はい、部隊編成なんですけど、主将に露宿、副将に旅霊記、準育といった弓編成になってます。先方の方はですね、露宿が先竜人で、残飛で、兵法書は赤兵主星防備って感じですね。はい、副将の無双旅霊記は先方が文武両道で、豪遊無比、高祖で、勝威戦北って感じかな。はい、で、副将の準育は先方が血力砂防で、滑骨両毒、徴兵支援、遠距救援っていう形になってます。はい、結構ね、高級戦法使ってますよね。はい、じゃあね、コンセプトを話していきたいと思います。はい、コンセプトなんですけど、耐久先竜人編成ということで、耐久編成ですね。耐久して無双旅霊記の火力で、相手を打ち負かすっていう編成になってます。はい、まずね、先竜人でロシックの、ステータスをめちゃくちゃ上げてくれます。で、副将のダメージもアップしてくれますね。これは順位かね、別にダメージアップしても意味ないんですけど、無双旅霊記のダメージが上がるということでいい感じになります。で、3番目、2ターン目にロシクのステータスを準育に移すと、ここはロシクのステータスを準育に移してもいいんですけど、旅霊記とかに援護つけて無双旅霊記にね、ロシクのステータス移すのもありかなと思います。はい、回復量を上げたいか火力を上げたいかみたいな感じですね。よりロマンを求めるんだったら、無双旅霊記につけてもいいかな、無双旅霊記に援護つけて無双旅霊記のねデータ数を上げてもいいかなと思います。で、準育の圧倒的回復量でね、しっかり、回復していくと。で、旅霊記の火力、さっきのね、先竜人しかり、豪遊無比とかね、そういったものでも火力は上がりますので、ダメージをガンガン与えていくという形になってます。はい、で、最後、準育の固有だったり、露宿の固有で、残飛っていうところで、しっかり火ダメ対策して、耐久値を上げていくと、そういったコンセプトになってます。はい、じゃあ次ね、早速戦歴見せていきたいと思います。はい、戦歴1スライド目になります。左上が麒麟球ですね、対麒麟球。はい。麒麟球はね、わりかし得意。っていう形かなと思いました。3戦ぐらいしてたんですけど、全勝してる形ですね。で、右上が、5球、これは引き分けですけど、引き分けなんですけど、わりかしね、勝ってる優勢の引き分けっていうところで入れました。で、左下が各3世ですね。これちょっと特殊な各3世で、多分今回来シーズンが出てくる巨著のね、戦法を使った各3世みたいな感じですね。はい、これは勝ってます。ちょっと通常の、造兵とかの拡散性だったらちょっと分かんないですね。で、右下は南蛮ですね。はい、これもダッシュ大王が、来シーズンから出てくるっていうところで、テンプレにダッシュ大王を使ってテンプレになるかなっていう編成です。はい、自分もね、この編成で、南蛮部隊がどんぐらい活躍できるかっていうところを確認してきたので、またそれはね、次の動画で話したいと思います。はい、南蛮部隊にはね、かなり強いです、この編成。はい、じゃあ2スライド目いきます。はい、2スライド目、左上は食草ですね。これでちょっと珍しくて、遺跡、は
来シーズンから出てくる遺跡を使った食槽ですね。はい、で右上は馬長槍、はい、よくある、遠征ですね。はい、まああのこっちはね耐久編成なのでかなりあの強かったです、こういった物理系編成に対しては。で、あ、まあ馬長槍には勝ってるんですけど、ちょっと1個負けてる編成も最後載せていますね。はい、で左下、ヤリクソンです。ヤリクソンに対してはマジで強かった。はい、ほとんど引き分けでも優勢か勝ちって感じで、右下は軍級で、軍級この辺この戦歴はなんか引き分けでいい感じに勝ってるんですけど、まあ、ちょっと負けてる引き分けとかもありました。軍級に対して、軍級に対してはわりかしなんか引き分けばっかって感じでしたね。はいはい、左上は対立てです。対立てとはもう必ず引き分けてました。でこの戦歴選んだのは結構ね、こっちが8000で相手が2万7000っていうスタートからの戦歴なんですけど、まあ、それでもね引き分けることができたっていうところで載せました。対立てに対しては全部引き分けでした。はい、まあなんかどっちつかずって感じです。どっちも勝ったり負けたりの引き分けみたいな。はい、で左下は勧誘機です。勧誘機、勧誘機に対してはこれちょっとね、旅霊機の火力がまあ最後まで仕留めきれてはなかったんですけど、まあ引き分けで優勢になってます。で右上、呂布三世、呂布三世に対してはなぜかあの物理編成得意としてるはずなのに全然勝てませんでしたね。はい、この呂布三世で、呂布にね一騎当選、鬼神手につけて、中隊は三星人と小兵器で、各課は、あの突撃戦法でステータス下げるやつ、ちょっと名前どう忘れちゃったってやつと、鉄器口ですね。はい、この戦法になります。で右下は5級ですね。また5級なんですけど、これはあの首相がね孫権の5級です。 SP 周囲孫権ロシクの、はい、5級ですね。はい、まあ、こういった編成に対しても優勢の引き分けという形になってます。はいまあこんな感じです。はい、じゃあ次ね、ちょっと一応戦歴ではないんですけど、まあ、先行5000超えのやつ3枚ぐらい持ってきたんで、はい、見せます。はい、まあ、こんな感じでね、戦歴5000超えはコンスタントにやってくれます。はい、じゃあ最後ね使用感話します。はい、使用感として、まあ、1つ目感じたのはシンプルに強いって感じですね。まあ、先ほど戦歴でも見せたんですけど、まあ、いろんな編成と互角以上に戦えるっていうポテンシャルはあります。はい、で2つ目、無双旅霊機のね火力がとにかくすごいです。まあなんか天竜人とかロシクのステータスアップとか、まあ、豪遊無比とかでね火力上げてる分かなりロマンはありますね。はい、で3つ目、連戦可能ということで、先ほども先行5000超え見せたんですけど、5000超えはね余裕でできます。はい、まあ、この3つは、いいとこなんですけど、4つ目からはちょっと悪いとこというか、まあはい、そういった感想です。まあ、先行1万超えはね、結構やって戦ってきたんですけどしなかったんで、まあ、天候盾だったり防振機っていうところを解体してまで使用する編成ではないと思います。はい、であと弓の兵種ランクアップを2つ使わないといけないんですよね、装備品 だし、高級戦法を結構使ってるので、まあ、そこがね多編成との兼ね合いがかなり厳しくなってきますね。はい、で最後、まあ、個人的に防振機だったり天候盾で作るんだったらそっち優先します。はい、どうしても無双旅霊機だったり川柳人が使いたいだったらいいかもっていう感じです。はい、まあ、そんな感じでしたね。はい、まあ、ちょっとめちゃくちゃ強いみたいな感じあったんですけど、まあそこそこ強いって感じでしたね。はい、ぜひシーズン12で使うかどうかの判断になればいいかなと思います。じゃあ終わりにしたいと思います。バイバーイ。